ケンツレシです。喉がね、なんか詰まっとんすわ。おお、それがで、ヘイヨーがちょっと邪魔されましたね。改めまして。ヘイヨー、ケンツメシ。実際今日もね、これやっていくんですけど、今日使ってきた機はこちら、ババンツ、ババンババンバンバン。ということで、はい。はい、はい。友達なくすデッキといったところでね。まあ、もともとラットとかね、あそこら辺がすげえ紹介してたんですけど、4スペで、まあ、バルキリーとアイスウィズで、まあ、こういうデッキですわ。まあ、何が、見どころかというと、まずこの鉄壁のカードプラスの呪文で、とにかく削っていくデッキといったところでね、これがまたちょくちょくに流行っていくといったところで、やっていこうと思います。ということでやっていきましょう。今日ね、鬼滅の刃アニメで見てて、今ね、21話ぐらいまで見たかな。でね、動画撮ろうと決めてて、この時間に。そう。なんで、ちょっと撮り終わったらまた鬼滅の刃見るんですけど、今日でね、僕らの、ファブの、あれがおしまいです。はい。休憩時間がおしまいです。また、練習のね、日々が。まあ、練習各自してると思うんですけど、またね、がっつりとやっていくっていう、チーム練習するっていう部分では、一旦ね、ここで区切りといった感じです。これさ、もうきついよね、普通に。よいしょ。ロケット打って頑張らんといけん。ポイズンか、どっちが良かったと思う？みんな今。結構ポイズンの方が良かったかなって感じもしたんだけど。どうしよう。どう削ろうか、これ。ポイズンの方が無駄なかったかな。ラバルはね、ちょっとね、若干きつい感じはするよね。うん。このデッキが強いのは、ホグだったりとか、まあ、なんだろうな、この、まあでもラバルも多分いいかな、おそらく。ラバってね、結構強いんですよね、ファルチとかいないと。なんでこのアイスウィズンとかファルチとかにすると、ちょいいかなと思いますね。ここでね、やることがないんですわ、マジで。とりあえず、くしゃみして、ロケットと、あれで守ります。アイスウィズ守ります。とりあえずロケット撃つじゃん。で、アイスウィズ出してあげて、これまずいんですわ。まずいんで、守ってあげると。いや、でもこれ一生削られてるな。どうしようかな。どう呪文使おうかって感じではありますよね、正直。逆サイ行かないとまずそうではあるね。ちょっとね、防衛で挽回していきたいんで、ここでバルキリー出してまず嫌がらせ。で、回してアイスビズまで持ってきて、で、これは、ガゴから処理できる動きを作っていくと。いった感じですね。で、テストラ出してあげて、OK、ザッパ外した。ガンガン行くよ。ガンガン行きます。これ外側入ってきて、よいしょ。オッケーオッケーオッケー、いいでしょいいでしょ。負け筋を考えて、よいしょ。ファイボスコに打つと、もうどうすることもできませんよねと。いった感じで、まあ、最初のリズム作るのちょっと難しかったんですけど、ラバル自体がその、バルキリーのね、防衛とか結構しんどいと思うんで、こういう外役デッキがあります。まあ、割とその、まだ、今の相手はやりづらかったかな。ファルチェにしようかな。いや、でもアイスウィズがね、強いんだよね、このコストが。といったところで、もうちょっとやっていきましょう。ゴレとかね、あとは、なんだ、ホグとか、そういう枯渇とか引いたらもう勝ちなんで、まあこう、一つね、こういうデッキもあるんだよっていうのをお知らせしておきます。流行らせるってよりかは、こういうデッキがいますよっていう知識ですね。本当に外役デッキが多いんすわ。いや、鬼滅の刃ね、なんかみんなその、めっちゃ面白い言ってたんで、見てみようと思って、見てみたんですよ。で、リーグ中に、めっちゃ言われてたんだけど、いや、韓国滞在の時に見始めたら、さすがにその、ハマっちゃうなと思って、だから、ずっとね、見るの我慢してました。ここにウッド使いたいんだけど、まあ、バルキー構えといて、これは許容でいきましょうか。で、これケツから出して、おっと。なるほどね。トルネと、ちょっとスケで、一旦離しといて、はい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 。
これの相性良さそうだな。ポイズンは防衛に使えて、攻めでロケット打てるんで、ここはなんか良さそうな感じしますね。で、トリナとかはね、結構ユニットのように使わないといけないのが、まあめんどくさかったりしますね。ポイズン打ちます。ポイズン打ってあげて、ここテスラで守ろうか。バルキリーはね、スケラ受けに使いたいので、これで守りましょう。で、このね、アイスウィズのダメージ見てみんな。100みたいな感じだね。109もね、削ってくれるんですよね、実は。優秀です、このやつ。こうしようか。こうして削っていきつつ、まあ、バルキリーとかポイズンで守れば、スケラはね、処理できるんで、多分大丈夫。よいしょ。おお、洒落てる。洒落とんな。オッケー。ただ俺には届かないと。ガゴがめんどくせえな。どっかでキング起動はしたいし、まあ、ポイズンボーイはどうやら良さそうですね。フリーザイジとかだとポイズンボーイが必要になるんですけど、多分大丈夫そう。テスラと、バルキリーでいこうか。バルキリーやりつつ、ウッド打ちましょう、これは。で、ミニペがいて、スケラも飛ばしたいと思うんですよね、相手。ここにロケットですね。で、こういう動きをね、やっぱ、こっち鉄壁なんで、相手もね、後ろからよし、組み立てようみたいになるんですよね。そこで、やっぱこれを押してあげると、結構いい感じになります。よいしょ、テスラ。ここ、ボーポイでいきます。ボーポイからのガゴ警戒ですね、後ろの。後ろのガゴを警戒してあげて、まあ、バルキリーまで添えてあげていいでしょう。守りつつ守りつついきます。で、ここの、このバルキリーってか、その、こいつがちょっとやばいんで、ワンチャンちょっと寄せとくか、これ。寄せて、よいしょ。で、一応スケーラー来ても、ウッドで守れるようにしといてあげて、雪玉が来るでしょ？まだ来ない。じゃあ、ウッドで守る。テスラで守れる。で、どこでロケット打っていくかっていう瀬戸際があるんですけど、タイブレーカールールがね、採用されてるんで、まあ、大丈夫そうではある。こんな感じでポイズン、とりあえず攻めに使ってあげて、そうすると相手回してくるんですよね。それを、処理するのが大切です。よいしょ、OK。これはね、読まれてもね、大丈夫です。あと、ロケット打ったとかでその割るんで、これもう打っちゃいましょうか。ウッド打って、ロケット打ってあげて、で、もうどうせここにガゴとか来るんで、飛びのとかでヒューンってやっていて、一応ポイズン回せばみたいな感じではあるんですよね。一回守りから行こうか、じゃあ。よいしょ、これポイズン打ちます。一回ね、一回守りから入ってあげて、ウッド打ってあげて、あとロケットでおしまいですね。よいしょ、飛びので後ろ下げといて、もう一回守っとくか。よいしょ。で、多分いい感じ。4、5。で、最速の1。打ってあげて、グッドゲームですね。GG と。こんな感じで割と翻弄できるんで、なんだろう。相手の攻めのカードが弱い場合とかは結構いけます。で、ディガー削りとか、そういうのがちょっとね、めんどくさかったりするんで、まあそこら辺に対して対応できるのが強みですね。あとは多分タイブレーカールールで、本当に守っとけば勝てるみたいな感じなんで、まあ、ポイズンロケット見たら、あ、アイスビズ、バルキリーとかだな、みたいな感じですね。で、きついのがやっぱアイスビズとバルキリー、こう、同サイド受けないといけないんで、両サイドが振られると結構厳しいのかなって感じがします。これね、キング起動してんだけど、エリクサーがやばいんで、漏れちゃうともったいないんでね、ガンガン行きましょう。うわ、ペッカか、これどう勝つんだろう。ペッカか。とりあえず、ウッド打ちつつ、これポイズンでしょ？相手レベル低いけど関係ないですね、それはもう。どの道呪文に飛ぶんで、置いといて。テスラ、工場が来たらテスラ。ラムが来たらキング起動ですね。早めにしたいね。うわー、これどうしよう。テスラ置いといて、で、アイスビズとかかな。で、結構ね、その先置き施設が強かったりするので、積極的にやっていきましょう。で、ロケット防衛も、しっかりやっていきたいですね。ペッカ工場はね、意外とこれきつい気する、こっちが。うん。こっち連れてきて、ウッドも打ちつつ、守っていきましょう。これは入るか、一発。入らん、オッケー。あー、入るか。
どっかでトリネで起動して、マジで。ゴーストもめんどくさいっすね。この手札やばいもんね。どうしよう、ロケット打ちたくねえしな。なんか首読み。いやー、きついな、これ。テスラ先置きでよかったかな。これは、もう起動します。はい。ここは起動します。で、起動できたらもう美味しいんで。OK。こっからは上手に処理していきたい。で、マジアチがめんどくさいんで、そこだけ警戒っすね。で、この、工場とかは大丈夫です。工場、これね、ここにスケ出しとくと、ワンチャン、いい感じにね、先行させるペッカ来たとき、ペッカとか来ても先行させるときが来るので、覚えておいてください。出しといて、ここら辺に置いとくか。どうよ。OK、ロケット構えて、先行は美味しい。はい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 。ポイズンとウッドで処理。で、キングギド中から大丈夫。これはトルネーやっとくか。トルネードとバルキーでどうでしょうか。一応スケとか回しといて、相手が、ペッカ後ろから出してくるときとかに割と攻めたいので、そのロケットとかでね。オッケー、これテスラ。これ低いかな、大丈夫だと思うんだけど。よいしょ。で、スケで、ここは防いであげて、ここウッドで起動します。キング起動してるんで、多分大丈夫だなっていう部分ですね。これ延命下げっかな。一発。オッケーオッケーオッケー。よしよしよし。よしよし、これは強い。これは強い。ロケット撃っちゃうか。ロケット撃ちます。よいしょ。バルキリーと、まあ、テスラ出しとくか。オッケー。これやばいかな。これ戻ってくるよね。オッケー。あとポイズンとロケットとあれでおしまいなんで、順番に打っていきましょう。もう一回防衛かな、これは。もう一回防衛して、ここにポイズン打ちましょう。で、呪文で処理してあげてから、OK。こんな感じで一回落ち着くことも大事ですね。マジアチャ来ないし、もうさすがに。ポイズン打っといて。まあ、このまま守ってもいいし、まあ、落としに行ってもいいしって感じですね。てな感じで、割と、こういうね、デッキが強いっていう、まあ時代があったし、これ、めっちゃおった時代もあったんですよ。まあ、ディガー入ってたりとか、けど、まあ今は、ルール的にも、まあそんなん大丈夫だし、みたいな。まあ、ラバルはやっぱちょっときつかったかな。で、こういう呪文削りデッキがあるんで、よかったらやってみてください。テスラがおすすめなんですけど、一応ボムタワーとかでもいけるので、ボムタワーとかなると、ペッカとかに余裕。これのデッキ強いんだけど、使いこなすの結構むずくて、で、これ使うと何がわかるかっていうと、攻め呪文を打つタイミングと、守る、その防衛の仕方と、あとは、なんだろうな、あ、こんくらいやれば守れるから攻めればいいなとか、相手がこう攻めてくるタイミングがわかるんで、そこで防衛するっていう、技術が身につくので、よかったらやってみてください。三つとも相手、テンプレデッキですね。この二つ目のジャイスキルもよくいるので、まあそんな感じで、今日はこのね、外役デッキをやってみました。興味ある方は一度触ってみてください。なかなかに面白いと思います。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。おつみし、バイバイ。ジャイホリとか、ラバホリとかが、結構このデッキに対しては強いですね。ラバプラスディガーだったり、ジャイプラスディガーです。やってみてください。